カプコンの杉浦です。カプコンの宮下です。はい、本日はディープダウンの、進捗の状況を、実際に見ていただくというところで、私自身も運営プロデューサーとしてですね、今の開発の進捗を非常に気にしているというところですので、そのあたりがどうなっているのかというところをちょっと杉浦さんに実際お聞きしたいなと思ってます。まあ、結論からいくと、それなりに順調なんですよ。ところがやっぱり今までちょっとスクリーンショットばっかりね、見せてたのね、まるでこうねちょっとね小野さんのねこう嘘画像テクニック、嘘画像テクニックとか言っちゃっていいんですか。どのタイトルでやってたかは別として、ディープダウンではね、そういうことはないよという意味で、ちょっとプレイ映像で、ちゃんとお見せすることで、できれば、ユーザーの皆さんにも、お、結構いってるやんけ、という感じでちゃんと見てもらいたいなと、思ってますので、今日はじっくりと、ちょっと時間はね短いかもしれませんけども、見てもらいたいなと思います。実際のプレイ動画を、よろしくお願いします。よろしくお願いします。樽にいきなり当たるシーンがありましたが、そうですね、これは8月にもツイートでスクリーンショットのお見せした樽の、ギミックですね。その樽が実際に今動いている、そうです、ところです、宝箱と思わせますけど、こちらももうね一度映像で紹介してますけど、これ実際テストプレイをしているといつもビクッとしている、そうです、社員がいるので、それを後ろから見てニヤニヤしてるっていうシーンが割と、こいつからいいものがドロップするとね、逆に喜んでもらえると思うんですけどね。実際にダンジョンがスタートするシーンって、そうですね、これバラバラでね一旦スタートはするんですけど、多分この後合流すると思います。実際のプレイ画面はフルで1画面になってますけども、今は実際にオンラインでマッチングするというところをお見せするために2分割で見ていただいています。ダンジョンの奥へと進んでいきます。このダンジョンはね、まだ最初はねそれぞれバラバラのように見えて、実は同じダンジョン2人ともいると。なるほど、ちょうど今左の画面の、そうですね、こんな感じで、それぞれ1人でダンジョンに潜ってもですね、後で誰かと出会えると、これは後ろをついていっていますね、片方がやればね、もう片方をやらなくていいんだよね。そうですね、だからある意味ついていくと楽、で、ここ宝箱のシーンですけども、今服の方のキャラクターが宝箱を取りましたけども、青い方のキャラクターの画面でもちゃんと宝箱が取れると、要は両方とも手に入る、片方が手に入れたらね、片方空ってことはないような仕様でね、なるべくギスギスしないように、そうですね、喧嘩が起こらない、そういうのがやりたいっていう人もいるかもしれないですけど、そういうクエストも作っていいかもしれない。そうですね、それ専用のものがあってもいいかもしれない、これは片方のプレイヤーがスケルトンキーという紫のオーラを取る魔法を使うと、もう片方のプレイヤーも宝箱がゲットできると、2人でやるとやっぱりお得というものになります。これは2人で戦ってるシーンかな、このね、ダンジョンでね、今のところは最大2人ってことですけどね、3人4人にすることもちょっと考えてます。次は4人でダンジョンに入って、そうですね、これはもうもともと最初からもうマルチマッチングっていうことで、4人でやれるもうクエストですね。出てるものはあれですね、いわゆるもう本当に、失礼な言い方ですけど、雑魚キャラをどれだけ短時間で全滅させれるかみたいな、そういう殲滅戦のクエストですね。ちょっとこれはオーラがついた雑魚なので、レアキャラですね、雑魚が大量に出るという、強いんだよね今の段階ではね、見てもらうのは大変ですけど、当たると痛くて、結構スキルガンガン使って戦っています。こちらは大型モンスターですね。以前にこれも動画とか PV とかでもちらっとお見せしたことあると思うんですけど、実際にプレイ動画というのはおそらく初めてかなと、4人でねこういう大型モンスターをね、倒すっていう、楽しみを当然用意して、これだけバリバリ動いてます。昔はねちょっとねサーバーでまだ動かしてなかったんですけど、もう今はねこれがきっちりサーバーで全部動いてますので、
はい、まあ、というところで、はい、あの実際見ていただいたプレイ動画というところで、うん、割と進捗としてはいいというふうに私は判断してるんですけど、はい、実際の公開テストとか、うん、多分ここが一番ユーザーさん気になると思うんですけど、うん、実際小野さんと相談いただいて、うん、どういうふうなスケジュールで段取りでというところが一番心配になって、うん、まあ、肝心ですよね。そこが一番強大かなと思っていますので、ね、はい、まあ、動画をかなり見せたのもかなり前振りなんですけどもすごい溜めてる感じです。ぶっちゃけですね、公開テストはですね、小野と相談した結果、はい、来年ということで、思ったより長い、はい、申し訳ございません、はい、まあ、あのですね、はい、まあ、簡単に言うとですね、結構ほら製品仕様に近い形でテストをやらないとですね、はい、まあ、ユーザーの皆さんのお叱りを受けることが多いということが、まあ、小野と杉原と、はい、まあ、開発チームのみんなで話した結果ですので、はい、もうちょっとクオリティを上げてから、まあ、出したいなと思うところがあります、はい、やっぱり公開テストとはいえユーザーの皆さんに、あ、これは長く遊べそうだなと思ってもらえる様々なものをちゃんと開発して、そこまで作ってからご提供したいなと思っているので、まあ、そうなっていくとちょっとやっぱりいろいろと準備がしたいなと思ってますので、はい、宮下さんにも申し訳ありませんが、はい、もうちょっとお待ちいただけたらなと、はいはい、以上でございます、はい、申し訳ありません。申し訳ございません。